フルメタの ARX8 レイバテインジコ石あります。リアル系ロボアニメの世界観でスーパーロボットな性能発揮します。赤いです矢印このブレイバーン。に対するネットの反応集を紹介します。今話題のリアル系ミリタリーロボット世界に混ざった事故石のあるスーパーロボット春。赤い、スーパー系、殴ったら相手が死ぬ、武器があるのに教えない、ブレイバーン。ブレイバーン、レイバテイン、まあ大体同じか。あるなるほど、名誉毀損による法的措置も検討します。まあ M66 の中にこいつが紛れてたら紛れもなくスーパーロボットだろうな。レバケンは出力高いからコダールの群れに混じっててもスーパーロボットだよ。チート機体相手にしない限りだけど。ただこいつ火力でぶん殴ることしか考えてない仕様だからエースとしては欠陥品もいいところなんだよね。欠陥品って設定のなんかクソ強いやつ。ちゃんと電子戦装備がなさすぎて登場者を乗せる前に狙撃で撃ち落とされるから戦えないって欠陥品らしさを発揮したろ。その時は電子兵装あってもスナイパー側にも ECS と ECCS あるからダメだったんじゃなかったかな。だからクルツが倒すしかなかったけどダメだったので生身で再狙撃してどうにかチャンス作った。汎用性を投げ捨ててベリアル撃破一点特化した機体だから欠陥品というのもちょっと違うけどパイロットからしたら使い悪すぎる。欠点がゲームでは再現しづらい電子戦能力と最大作戦行動時間だからな。ECS とか電子兵装の問題と稼働時間と LD 発動のフレームへの過負荷を別としたら、基本スペックは M9 程度はあるはずだからこれだけであの世界だとだいぶチートではある。まあ結局倒すことを目的としたやつには勝てずにスクラップになったんだがなブヘヘ。レイバテインが兵と稼いだおかげで軍曹殿のアンブッシュが成功したので実質レイバテインの勝ちです。私は大破しましたがクソ野郎は撃破されました。クソ野郎の負けですね。ネットに繋ぐから悪い言葉を覚えてしまった。実際この色のオーダーもあるだろうから潜伏艦にそういう趣味にかぶれたのも大いにあるんだよな。問題はミスリルにはスーパーロボットを管理する維持費がなかったこと。スパロボだと万全に強いけど原作だと出すたびに徐々に弱体化していく。修理も整備もままならぬ。ラムダ、ドライバ前提、しょっぱい電子兵装、燃費最悪、パーツの損耗が激しい、ECS なし、はっきり言ってクソ機体では？そこに最高の相棒である軍曹が加わるだけで最強のエースになるわけです。最大行動稼働時間、150時間 M9、100時間アーバレスト、30時間レイバテイン。生意気でうるさい AI 捨てて ECS 搭載するべきだと思う。警告、私が搭載されねば ARX システムは機能しませんしラムダ、ドライバに至っては使うこともできないでしょう。この最強の機体を鉄くずにする気ですか？ベヘモスの踏みつけに拮抗するだけの出力あるのすごいよね。出力よりフレーム強度の方がヤバいような。ヤバいけどさすがに設計限界超えた負荷がかかってるからあるが離脱推奨してる。どれぐらいゴミかっていうと最初の1回無双するけどその時点でどんどんパーツが壊れてるし直す設備もないから次からの戦闘でどんどん弱くなってく。壊れてるんではなくフレームとかが設計耐久外の負荷でどんどん劣化してく。弱くなるというか限界レベルの性能が出せなくなってく。そんでもってこれはフレームレベルの劣化だからもう直すとか無理なはず。それもあるけどマッスルパッケージの消耗も激しいのに補給すらおぼつかなくて騙し騙し使うしかないって状況が積んでた。ジャンプしただけで G で失神しそうになるのはアルトアイゼンかよてめえはよってなる。アーバレストは完成されてたな、という気持ちになれる。兵器としてはアーバレストの方が確実に上、でもあのクソ野郎に一発かましてぶちのめしてやるにはこの欠陥品が。そういや作った人が死んだからなかったことになったけどアーバレスト量産するつもりだったんだよなミスリル。普通ロボアニメとかって欠陥品矢印完成品って感じで引き継がない？なんで逆なんです？ゲリラ状態のミスリルには資材も時間もありません。なのでパワーとフォースあとはストレングスを加えて設計します。相手に ECS で隠れられた時点で積む程度のスーパーロボット、お前の妹は母親が X 倍だって知ってるぞ。攻撃して相手を炙り出すのは卑怯だろ。大佐殿からは母親のしたこと知ってるとしか聞いていませんが何を連想したのでしょうねあの男。はっきり言って自爆ですよ自爆。デッサもこれで動揺すると確信して伝えてるからひどい。お前の妹は母親が X 倍だって知ってるぞ。まあ男の子の方が母親の不義に、ダメージ食らうのはまあそうだと思う。妹が知ったらショックだろうな世の中クソだから改変しなきゃって頑張ってた。隠さずとも妹は知ってたし知った上でクソったれな世界を守ってた。あのクソ野郎を倒せたらいいんですし猟奇の支援をもらえばある程度は補えます。物語の展開で許してもらえないんだろうなと思ってたけど案の定だった。
クソ野郎は倒せたので優秀な機体ですね。クソ野郎は倒せた。軍曹も核から守れた。圧倒的な勝利ではありませんか。これはそうだね。長期密切り札ロボいいよね。よしじゃあ ECS をオンにしろ。フルメタ世界で運用していいロボじゃない。一機ソレスタルビーイングくらい世界トップの技術と予算と人員が潤沢にあって邪魔してくるやつもいない環境じゃないと無理。AI が何あのチートクソ機体ふざけんなよ。こっちもチート機体作ってスクラップにしてやるってなってできた機体。この AI ちょっとヤバくない？一体の兵器でやれることなんて限られてるって言うけどこいつ結構メリダ島も無双してたよなレナード以外。大立ち回りすぎた。奇襲したのとオペレーターの腕の差がでかい。継戦能力低いっつうけど強襲メインで使ってたら全然気にならんやろ。ってなったやつ。エースはどんな場面でも投入できるのが利点だからな。エースは遮蔽物ないときついでしょ。砂漠だと基本戦車の方が強いって描写あったし。ECS が機能する場所じゃないと人型というだけで不利すぎるからな。ホームグラウンドだしなメリダ島。そして軍曹はエースゲリラ戦ならミスリルでも最高峰だ。整った装備をどう使うかよりもその場にあるものを何でも活用する生き方をしてきたプロだからな。ラムダドライバーなしで考えると物理、レーダーで見えなくなる M9 がチートすぎる。ECS が主流になる前に自分らは妖精の目開発してんのずるすぎる。あの世界だから簡単な探知機もつけてないのかみたいになってるけど普通に考えて姿が消えるステルスとか他の作品だったらチートだよ。単純に不可視モードで移動してどこかにクルツが70ミリ構えてると思うだけでクソゲーなんだよね。自分の標準装備の武器を使用通りに撃って自分がぶっ壊れるロボットこいつぐらいしか知らない。ラムダドライバーで抑え込むのが前提の武器だよ。矢印自分でラムダドライバー使えなくしたよだもの。ラムダドライバー用に作った銃なんじゃなくて銃を撃つためにラムダドライバーを起動しないといけないのが狂ってるんだよ。大体ベリアルが強すぎるのが悪い。スーパーロボットだもんな。まあ旧式の武器で死にますが。ベリアルの強さは搭乗者を含めてのものなのですから、搭乗者も含めて勝った我々の方が強いのです。というよりクソ野郎戦までに雑魚掃除で武装の大半を失った半で持ちの状態からスタートしたわけで、あの結末は実質完全勝利と言っても過言ではありません。ぶっちゃけぶっちぎりの世界で2番目に強いエースだから正面切っての戦いだとおぞうむぞうじゃマジで相手にならんのよね。消耗はしちゃうけど。ベリアル戦に関してはベリアル VS レイバテインではなく、あの島のほぼ全ての戦力 VS レイバテインだったということを忘れないでいただきたいですね。機械のくせにラムダ、ドライバー駆動させられるんだよね。すごくない？まあ体が機械なだけでもうほぼ人間と同じような自意識持っちゃったから。最終巻読んで10年くらい経ったけど、AI が自我を得たことを示すドラマとしてある以上のものを未だに見れてない。散々ラムダドライバーには人間が必要って言ってきたからな。ある、匿名で自演はやめろ。ミスリルが匿名掲示板使って情報操作してんのは公式だし。レーバテインに対する反応、いかがでしたでしょうか？確かに要素を並べるとブレイバーンであるスパロボで共演した時の絡みを見てみたい。バーンブレイバーン流行ってるし、フルメタ新作が発売されてるのでアニメで最後まで放送してほしい。それでは次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。